ことないやろ。歌スクをご覧の皆さん、こんにちは。シンガーソングライターのジコです。どうも、どうも、まあ、ありがとうございます。今回はですね、僕にたくさん質問していただけまして、それにどしどしお答えしていけたらなと思いまして、こちらの動画をお送りします。では早速ですね、ちょっと読み上げていきますね。ライブの日の流れはどんな感じですか？ライブの時のルーティーンとかありますか？当日のリハーサルはどうしてますか？何を考えてますか？ステージの上でどんなこと考えてますか？だったり、まあ、結構ライブっていうことに重きを置いた質問をたくさんいただけたので、この歌スク動画を見て勉強したいと考えていらっしゃる皆様が一番最初に出ていくであろうライブハウスに出演してライブをしていくっていう流れだったりとか、大事にしていることをいただいた質問と絡めてお話ししていけたらなと思っております。よろしくお願いします。まあ、ライブって言うと、なんだろうな、全く想像つかない方も多いと思うんですけれど、普通に皆さんが例えばお仕事だったりとか、アルバイト先、パート先とかに出勤するときと同じように、おはようございますってライブハウスに入っていくことが多いんですよ。まあ、大体ライブ始まる、まあ、数時間前に、要は入り時間っていうのがあって、要は出勤時間ですよね。出勤のタイミングで入店して、おはようございます。で、そしたらもうライブハウスのスタッフさんが何人かいらっしゃったりするので、音響さんだったり照明さん、もちろん店長さんだったりとか、いらっしゃるので、その皆さんにおはようございます、本日お世話になります、僕だったら事故でございますとか、よろしくお願いしますって、で極力元気な方がいいですね。こういうのは今後ライブに初めて出るよっていう方だったりとか、まだ出始めて 1,2 回なんだけどちょっと怖くてどうしたらいいのかわからないんだよなって悩んでる方にお伝えしたいんですけれど、基本元気に行った方がいいです。挨拶をして、で自分の名前もはっきりと答える方がいいと思います。であとライブハウスのスタッフさんとかね、名前聞いた方がいいです。音響さんのお名前聞いていいですかとか、照明さんのお名前聞いていいですか、すぐ携帯にメモして、その日一日はその誰々さん誰々さんで名前呼べるようにとか心がけてますね。でまあ、ここからそのライブのルーティーンの話にもなっていくんですけど、食事、ここを僕ライブの日は決まっていて、まずライブ前は朝ごはんとか夜ごはんとかがっつりしたものはあまり口にしません。よほどお腹が空いてたらパン1個ぐらいは食べるんですけど、がっつりしたものは食べないんです。なんでかっていうと、お腹いっぱいになっちゃうと体の呼吸で体が膨らんだり縮んだりするのを、胃袋が膨らんでるとそれを抑制してしまうんですよね。圧力がかかって苦しくなってしまうので、なのでそれを回避するために極力飲み物だけだったりします。あとは油分ですね、がちょっと欲しいので、僕はコンビニにあるチキンとか毎回食べます。ちょっとしたカフェインを摂取したいので、カフェオレを飲んでますね。であとは全部水です。ステージドリンクも水ですね。これがライブの時のルーティーンかな。そこから、まずセットリストを僕は当日考えるんですね。この日何の曲やろうかなって。だやっぱり家出てから気温が暑いのか寒いのか雨なのか晴れなのかとか、あとは僕が今日一日、ここに来るまでにどんな気分だったかとかね。例えばなんかベビーカーを引いてなんかのんびりお散歩してるお母さんと赤ちゃんを見た時とかほっこりしたりとかするじゃないですか。そういう感覚とかを大切に、ライブに向かっている最中の風景とかを見て、自分の中で感情が動いたままをセットリストにすることがよくあるんですよね。で、その日の言っちゃえば曲と曲の間の MC につながったりとかするんですよ。だからライブ会場に行くまでの間にいろんなものを見ますね。で
考えたセットリストを、ライブハウスに着いたらセットリスト表っていうのが大体渡されるんですけれど、1曲目に何歌ってどのタイミングで喋ってとか、照明は何色がいいのか、音響はギターをいっぱい出してほしいのか、声がちゃんと届くようにしてほしいのか、なんかそういう音響さん照明さんと、その日ね、初めましてでも、ご来場いただいたお客様に確実にライブを届けられるように、すり合わせるための用紙があるんです。そこにまず書いていきます。僕だったら1曲目に道しるべやって、その後 I love you やって、もうドバラードで攻めていこうかなとかあるんですけれど、オリジナルソングで、でそういったものを書いて音響照明さんに渡して、対バンライブだと短いとリハーサルは15分とか、長くても多分30分あるかないかだと思うんですよね。本番30分に対してリハーサルが15分から、まあ、25分とかで考えといた方がいいかもしれないですね。で、基本的に何組もいらっしゃるイベントに出る場合は時間厳守を心がけてます。どんだけ緊張してても、どんだけ高ぶってても、時間だけは気にして、動けると周りの方の迷惑にならないかなと思ってます。じゃあ先ほどの流れに戻るんですけど、セットリストを渡しして、自分の時間が来たら、まずセッティングをするわけですよね。その時に僕は譜面台も使うんですけれど、極力譜面台も自前で持ってった方が良いかなと思います。自分で用意できるものは用意した方が、便利かなとは思います。マイク、楽器、ギターだったりピアノだったりあると思うんですけど、でピアノ使う方とかはね、まあ、ピアノスタンドまで持っていく方もいらっしゃいますし、まあ、会場に基本的にピアノスタンドはあるとは思うんですけど、キーボードスタンドか、鍵盤のねスタンドはあると思うんですけれど、もちろん自前のものがある方は持っていった方が、無難かと思いますね。会場のものはいろんな方が使うので、壊れている可能性もあるし、そしてさらに借りるものになるので、自分がもしも壊してしまった時とかにちょっと怖いですよね。なので自分で用意しておくのがベストだとは思います。あとは、ギター使う方だったらシールドケーブル、ギターから、DI っていうね機材につなぐケーブルですね。でその DI っていう機材も、ある方は持っていった方がいいですし、マイクスタンドとかは常備されているので、ただこだわりがある方、自分で用意した方がいいですし、そういうものを万全に整えて、できるだけ自分が平常心で入れる努力をしてます。リハーサルってすごい大事で、まあ、今まで自分が部屋とかスタジオ、リハーサルスタジオとかで練習してきたものをね、本番で出すは出すんですけど、リハーサルをちゃんとやらないと本番で伝わらないライブになっちゃうんですよね。なのでリハーサルで音響さんと照明さんと一つ一つ丁寧に進めていった方が良いと思います。例えば1曲目に入る前に喋るのか喋らないのかとか、どう照明は暗い状態からスタートしたいのか、それともパッと明るくなってから歌い始めたいのかとか、そういった出だしの部分から一曲一曲こう次の曲はつなげていくので、例えばね2曲目と3曲目はつなげます、じゃあその間はどうするのか、じゃあ例えば2曲目がジャーンって終わってもう一礼してちょっと置いてから3曲目始めるのかとか、2曲目バーンって終わったらその流れでジャカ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 って弾いてって3曲目につなげていくのかとか、なんかそういったのも緻密に作っていけたら丁寧かなと思います。あとはライブの会場ってステージの上にこう寝そべったスピーカーが置いてあるのご存知ですかね。返しのモニターとか返しとかモニターとか言うんですけれど、中音とか言うんですけど、中音っていう言葉の通りステージの中に向けたスピーカーなんですね。お客様に向けた外音のスピーカーと自分たちに向けた中音用のスピーカー、これは別々で音を作って出してくれるところもありまして、お客様にはこう届いてほしいけど自分のところにはこういう風に届いてほしいを切り替えられるようであれば、そういったところもギターもっと欲しいなとか、ギターの音がちょっとキンキンして耳が痛いなっていうようだったら、僕はね
音丸くしてくださいって言ってます。丸くしてくださいとか、硬くしてくださいとか、声がもっと前に欲しいですとか、そういったような表現でも、やっぱり音響さんも照明さんも伝わります。伝わるので、安心してご自身の言葉で注文してみてください。そんなこと考えながらリハーサルしてますね。基本は来てくれる皆さんのこと、お客様のことを、考えながらやっております。本番中は、そうですね。今までいろいろ練習してきたし、リハーサルも緻密にやってきたんですけど、あとは、とにかくお客様と一緒に楽しい空間を作るっていうことばかり考えてますね。来てくれてる皆さんの笑顔が見れたらもうそれで最高なので、もうみんなで笑顔になったり。やっぱりバラード曲とかは、歌を丁寧に歌うことは心がけてます。特に。で、歌を丁寧に歌うときに一番どこ機能してるかって言ったら僕は耳なんですね。もうだからそこで重要なのが中音になってくるので、そういったところもしっかり機能させて集中して、だから目をつむって一生懸命歌ってるアーティストとか見たことないですかね。まさにそういうことなんです。すごい集中して歌ってるんですね。だそういう姿を、なんだろうな、恥ずかしがらずに見せるっていうのも僕らステージ上がる人間として、大切に丁寧に行っていくことなのかなと思っております。まあ、とにかく自分が理想に思い描いている夢だったりとかね、そういったのを深くね自分の中に落とし込める短い時間なので、ぜひね皆さんそこ中心にとにかく楽しいライブを、ライブライフを過ごしていただけたらなと思っております。はい、ライブをやる上で皆さん、いっぱい緊張したりとか、あると思います。緊張しないライブなんて僕も未だにないので、慣れっていうのはありません。だから慣れなくて大丈夫です。あなたはあなたらしく、ありのままのステージを行っていければいいのかなと思います。あとはとにかく自分が楽しめなければお客様は絶対楽しめません。自分が思いっきり楽しんでる姿をお客様に見せてあげてください。はい、そういったところあまり多くを考えずにドカドカと楽しんでいただければなと思っております。では長くなりましたが本日はこの辺で終わりたいと思います。質問たくさんいただきましてありがとうございます。コメント欄等でも質問たくさん、受け付けておりますので、今後どういった動画撮ってほしいよとか、どういったことを聞きたいよとかありましたらコメント欄にどしどしお書きいただけたらと思います。そしてチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。どうもありがとうございました。ジコでした。またねー。